名探偵コナンひらめきサウンドの作り方。まずコードとしてはこの F-sus4 というコードですね。これを分散させて打ち込んでください。音色はこのフルストリングスのピチカートの音色。ピチカートの音色はこういうプンっていう弾くような音なんですけれども、これでですね、このようにでオクターブ上も加えることによってこのかすれた感じは強化されるのでっていう感じになります。さらには最後にこのリバーブをねちょっと加えたりとか、さらにはちょっとローカットとかハイをちょっとブーストしてみるとより質感が、名探偵コナンのあのサウンドによると思います。ぜひお試しください。